はい、おはようございます。ラスカルでございます。ということで本日もですね、サムネやタイトルで分かってるかと思いますけれども、ラーメン食べに来ております。本日ねお伺いするのは鈴木さんということで、まあ、つい先日も熊谷にある鈴木さんの支店の方でですね、スタマンそばいただきましたけれども、本日はですね狭山ヶ丘店ということで、この鈴木さんではですね本店あるいは支店で各店ですね、そのお店でしか味わえない限定メニューも豊富でして、こちらのね本日お伺いしている狭山ヶ丘店さんでももちろんここでしか食べられない美味しい限定があると、そのね一杯を求めてきましたが、早速ねお店着きましたね。僕の後ろに見えておりますこちらのお店がですね、元祖スタミナ満点ラーメン鈴木狭山ヶ丘分店さんでございます。こちらのお店で販売しているこの気になる限定というものは後ほどいただきながら説明するとして、早速ですねお約束させていただいている時間になっておりますので店内に入りたいと思います。ということでですね、本日お世話になります。こちらのお店の店内に入っております。先ほどもですねオープニングでご説明した通り、本日は通常のこのスタマンとこの店舗しかない、特別なスタマン、そしてですね販売時期はバラバラになりますので、詳細に関しましてはですね公式のツイッターを拝見してほしいんですけれども、サラヒロシ貝という、これもですねめちゃくちゃうまいメニューですので、本日はそちらの3種をいただいていこうと思います。で、これ画面外にも映っておりますが、もちろん3倍ともにですねライスと合わせていただきたいと思います。いや超腹減ってるやっぱりねこのスタマンそばといえば本当に香りが良くてですね、店内入ってきた瞬間から胃袋がですね動きまくってますので、今日もしっかりとデカ盛りではないですけれども各種メニューを爆食していきたいと思います。トッピングはどうしましょう。全部で、はい。で今ですねこれお伺いいただきましたけれども、このスタマンの方には無料トッピングもありまして、ニンニク、生姜、背脂とこちらコールもいただきますので、お好きなようにトッピングしていただければと思います。ありがとうございます。いただきます。ということでですね、本日いただきます1杯目、こちらスタマンそばということで、見た目だけでですねもう食欲そそられる一杯ですので、早速この出来たてをいただきます。もうやっぱりねこのラーメンに関しては配膳された瞬間から来るこのお肉、そしてニラですとか野菜のうまみ、この香りが強いんですよ。うまっ。うわ、やっぱこのスープすごいですね。最初の香りとは違って、このゆまくの下にいるスープがねしっかりとこの醤油の強い感じ、これとねこの油の味が合わさるとうまい。ちょっと麺いきましょうか。いやこの麺見てください皆さん、染まってる感じたまんないね。うん、うまい、ちょっとダメだ、感想とかを言う前にもう一口。うまいね。やっぱこの一杯って不思議ですわ。こんだけね油もしっかりありますし、お肉のトッピングでニラなんかも乗っていて、麺自体もこんだけ太いんですけど、どこかねあっさりというかスルスルいけちゃうの。このラーメン本当に不思議、癖になっちゃう。うまいな。そしたらせっかくですからこの辺りでいただいている生卵を使ってちょっとこの麺に和えちゃいましょう。うまいな。うまい。
目で箸が止まらない。うん、少しこの生卵もカスタマイズということで、いただいているこのニンニクとスープを混ぜつつ生姜も入れてと、そのまんまでも美味しいんですけど、このねちょっと味濃いめ香り強めにした生卵もさらにこれ合うんですわ。あ、うまっ。うん、今回はですね並盛りで注文してるんですけど、こちらのスタムハンさんは並盛りでも麺量がゆで前で 240g あります。 240g といえばおそらく通常のラーメン屋さんの大盛りもしくはそれ以上麺量がありますので、皆様もですねお腹に相談しながらご飯と一緒にねいろいろ楽しんでほしいと思いますが、これはねご飯必須だと思う。うまという間に終わっちゃいました。いっぱい。すいません。一杯目ごちそうさまでしたということで、ただいまですね、もう早速2杯目も作っていただいておりますので、そちらも、連食させていただきたいと思います。うわー、ありがとうございます。すいません、いただきます。はい、ということで、本日の2杯目ですね。2杯目にいただきますのが、商店スターマンということで、見てください。麻婆豆腐が乗った一杯となっております。早速ねこちらいただきますということで、このメニューですねどうして生まれたかと言いますと、もともとこの店舗自体がですね狭山岡店さんのオーナー様のお父様がもともと店舗をね、いわゆる町中華のようなね店舗をやられてたみたいでして、当時ねこの麻婆豆腐っていうのはかなり推しのメニューだったらしいんですよ。でそことこのスタマン合わせた最高の一杯ってことなんで、本当にここだけしか食べれませんから、ちょっとこのスープと麻婆をさ、うわー山椒の香りたまんないですね、これ。めちゃくちゃいい匂いします。もう、なんて言ったらいいんですかね、その鶏ガラベースのね、このあんにも似たような、あんかけっぽいような優しいこの麻婆なんですけど、このここにね、山椒と、このスープのパンチと、やっぱこう、麻婆を食べるときって、ひき肉しか食べることないですけど、ベースの大きいバラ肉があると、また全然印象変わりますね。おいしい。うわ、これうまい。日常にこうお店来てもらった時に、はい、ガツンとパンチ食いたい日は普通のスタマン食べてもらって、はい、辛いのとかまったりとしたものっていう時であれば、はい、なんかご飯に乗っけたらいいじゃないけど、卓上にですね唐辛子だったりとか山椒等も置いてありますので、まろやかだなって方はこの自身でねアレンジしてもらいながら辛さ増すこともできますし、鈴木さんファンでもですね食べたことない方であればもう絶対に一回ここに来て食べてください。ものすごくうまいです。せっかくですからこの麻婆部分からね麺を引き上げましょう。うわーうわうまそう。うわここうまそう。いただきます。おお、なるほど。またね麺とすると印象ガラッと変わりますね。やっぱりこの麻婆あんのドロッとしたこの粘り気がありますんで、そのまんまスープで食べた時よりも麺にねしっかりとこの下の醤油の返し部分がまとわりつくので、麻婆あんのおかげで優しくなるかと思いきや、むしろ若干パンチが増す部分もあるかも。うわー、
ちょっと待って、これやばいな。やばいな、これ。で山椒を追加しちゃいましょうか。この山椒がたまらんな。あ、うまい。うまい。うまい。やっぱ後掛けするとこの山椒のちょっとこう柑橘系っぽい爽やかさも加わって、スッと抜けが良くなりますね。より、うわー、こんなにグッと変わるんですね、入れただけで。うまっ僕自身は撮影で本店さんにも伺って、熊谷店にも伺って、今回ねこの狭山ヶ丘店さんは初めて来店させていただきまして、もちろんそれ以外にもあの自宅で楽しめる冷凍のお土産とか、宅麺さんとかそういったものも食べたりはしてるんですけど、もう何十杯もこのいわゆるスターマンというものを食べてますが、初めましてです。美味しすぎる。このあたりでせっかくですから、この具材ですとかあんをご飯にのせつつ、スタマン式麻婆丼ですねこれやばい。ちょっとアップで見ていただきましょう。こんな感じです。たまりませんねうわ、うまっ。うまい。うめえ。今日もなんかあの喋りすぎちゃってごめんなさいね。本当にすっごい美味しくてさ、やっぱまだこんだけ食べてても感動ってあるんだな。やっぱ食べるって楽しいですねちょっとベースに集中しすぎまして、せっかくいただいた生卵を使うのを忘れてました。もうね、麺がほとんどないので、きっとあえてこの生卵をライスに、あ、いいんじゃない？麻婆スタマン TKG。 ここにもちょっと山椒入れちゃいますか、せっかくなら。うわー、これたまらないですね。うわ、いやもう今日これ参ったな。うますぎますね。ということで本日いただきましたですね、この2杯目もしっかりと完食しました。ごちそうさまでした。そしたらこの後残すはですね、本日最後の一品となります。やばい美味しすぎてちょっと足らないかもしれないはい、うわうまということで本日最後の一品となりました。最後にねいただくのがこちら、サラヒロシ貝というメニューでして、いわゆる汁なし系の炒め麺になるんですけれども、これがね美味しいんですよ早速ねこちらいただきたいと思います。これをいっちゃいますか。うわ、うまそう。うわ、うまそう。うまあ、うまうわー、美味しい。で実はですね、このメニュー、サラヒロシ貝というメニューなんですけど、この貝っていうのなぜかと言いますと、オーナーさんはですね、練馬の方にあります山野さんというお店もやられておりまして、こちらの方で提供していたのがサラヒロシというメニューなんですけれども、それをさらにこう改造して、このお店らしく進化したメニューがこれになるんですけど、向こうのね、元々の方も僕も食べてるんですけど、よりこう、米ですね。やっぱりこう単体でも美味しいし、米で
でもっていう感じでして、いやこれちょっと癖になっちゃいますね。そうですね。それね、ハマって中毒性みたいな、うん、汁ないのにまた中毒性のあるものを作ってしまったみたいな、うん、なんか正直ちょっといわゆる世の中でいう汁なしとか混ぜそばとかとはまたちょっと全然違うジャンルですよね。そうですね。うわーうまうんうん、このうわたまんない。パンチ力すごいな。ちなみにですね、このこちらのメニューのおすすめの無料トッピングとしてはニンニクと背脂ということで、今回そちらの2種類いただいてるんですけど、やっぱねそれを混ぜることによってよりこの中毒性が増すというか、うわーこの夏んとこはたまらんな。卓上の唐辛子も、うわ唐辛子、うん、やっぱまたこの卓上の唐辛子入れるとこの香ばしさとかも増して美味しいですね。うわごちそうさまでした。はい、ということでですね、本日はこちら鈴木さんの狭山ヶ丘店さんでここでしか味わえないスタマンを含めてですね3品いただきました。やっぱり美味しいです。もちろんですねベースは一緒であれども、まあ、作り手さんであったりとか場所によってねお水の違いなんかもあったりして、少しずつねこの各店各店良さ違う部分があると思います。かつですね、ここの店舗限定のメニューなんかもあったりしてですね、他のスタマンでは味わえない良さがこのですね狭山ヶ丘店さんにもあると思います。スタマンさんのねファンたくさんいらっしゃると思いますし、まあ、僕らの動画ですとかを見てくださって食べに行きたいなって思ってる方もいらっしゃると思うんですけれども、どこの店舗に行くだけとかではなくてですね、どちらの店舗も回っていただいて、各店各店の良さをですね皆さんも一緒に味わっていただければと思います。それ以外にもですねもちろん店舗以外、このお土産メニューなんかも販売しておりまして、お土産に関してはですね、行列があったとしても先に購入できて待てずにねこのスタマンが味わえるということで、気になる方は店舗の方で販売しているお土産ラーメンもですね合わせて買ってみていただければと思います。はい、ということで本日はこんな感じで動画を終わらせていただきたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。